マノチです。よろしくお願いします。シャッフルペナントやっていきましょう。難易度変わらずです。いやー、みんな聞いてくれ。今日も雨天中止からスタートだ。じゃあ行こう、次の日へ。いや、順位がね、なんやかんや2位なんだよね。まあ、ここ最近のまあその動画の中での結果の残せなさとかを考えたら、まあまあまあ、なんか意外っちゃ意外な感じで、まだ2位キープ。はい。んで、今日は、ヤクルトですね。ヤクルトメンバーでございます。いや、もうね、一番左上、大野選手、嫌すぎるね。出てきてほしくないね。ま、ちょっと待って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 、これスタミナどうなってんの今。あ、ここじゃ分かんない。どこで分かるんだろう。どこで分かるのかな。投手1軍登録か。あ、めっちゃ元気出てきそう。困ったな、これ困ったな。いや、ただね、俺の手にかかればね、こうやってね、変えることはできるんでね。いや、そういうことはしないけど、いや困ったね。うん、困ったね。うん、困ったな。野手陣はオコエ選手もノリノリですね。エンド選手もノリノリです。あ、シュート君とかいるんだ。いや、ちょっと困ったですね。いや、まあまあまあ大丈夫でしょう。はい、コメント読んでいきます。大盛りライスを頼んで相談したものですけど、私の予定だとたくさんご飯を食べて元気をつけて夜の運動会で頑張ろうと思っていました。引かれるのは僕のせいでした。すいませんでした。いや、間違ってないんじゃないかな。やる気十分じゃん。やる気ないよりは全然いいと思う。もうそれ、やる気ないってのは女性に対して失礼だからね。木村文和選手、連れてこようか、行こうか。いや、ちょっとフェルナンド選手はね、あの、連れてきたの。あと他のコメントでリクエストいただいてて連れてきたんですけど。どうしよっかな。今日サード西村選手行こうと思ってるんでね、ちょっと板山くんかな、変えるなら。外野手が多くなるけど、まあまあまあ仕方ないでしょう。これでいこうか、今日行こう。ロッテの4つのユニフォームの中でどれが一番好きですか。赤だね。好きなのは赤。なんていうのかな、広島とか、まあ、楽天もそうかな。その赤をメインとしたチームの赤色っていうよりは、あまり赤とは関係のないチームの赤ユニフォーム、まあ、ロッテとかソフトバンクも作ったか、あと日ハムもそうかとか、赤いのを作ったりするじゃない。そういう赤ってのが俺すごい魅力感じるんだよね。横浜、梶谷選手、伊能選手抜けてもそこまで痛そうじゃないよな。三浦監督の采配次第で普通に優勝争いしそう。うん、まあなんか言われてみればね、なんかそのあんまり騒いではないですよね、その横浜ファンはね。若林選手の応援歌、ありがとうございます。設定しておきまして、うん、はい。チョコはチョコでも食べれるチョコはなんだ。これすごい難しくて、なんなの。なぞなぞとしても難しいし、なんかその大喜利的なやつだとしても、なんかボケるのも難しいしってところがすごいの来たんだよね。マジで分かんなくて。福留選手、14年ぶりに中日ドラゴンズに復帰が決まりましたね。背番号は9だそうですと。14年ぶりなんだね。俺ね、正直福留選手の中日時代って知らないんだよね。多分野球に興味なかったんじゃないかな、この時って。俺もう後々福留選手って、あ、中日なんだって知ったぐらいだったんだよ。だ、そういう意味ではちょっと楽しみなんだよね、その中日のユニフォーム着た姿っていうのをリアルタイムで見たことがないから。一緒に遊ぶ人いないって、間のち彼女は、ああと引退試合は1日1人ですと。引退試合1日1人なんだね。じゃあラストイニング中は動画の中で毎回引退試合やろうか。毎回引退試合できるよね。うんうん、というかあれなんだよね、もう彼女どころか俺は友達すらいないからね。俺8回セットアッパースワレス選手お願いします。今日じゃないって言われました。よし、行きますか。向こうのピッチャーがちょっと怖いけどね、誰来るかね。いや、そこは大野選手じゃないかな。そこはだよね、そこは大野選手じゃないかなっていうとこですよね。涌井さんでいきます。安楽くん連れてきました。使いやすい。はい、一番ライト出したいな。 DH 行こうか。
まあ、キャッチャー若月選手、あとどうしようかな、6番ぐらい行こうか。こうしてこう、これでいきましょうか。なんか今日いける気がすんな。これでいきます。ユニフォーム、これ見たいっていうコメントいただきまして、行こう。あ、これ行こうか、わかりやすいでしょ。よし、いやちょっと、うん、まあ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 、今日ね負ければ3連敗なわけで、打てなければ3試合連続なわけで、千葉ロッテマリーンズ対東京ヤクルト、まあ、そういう意味では大野選手が外れてくれたのはまあ助かるけども、ただそこは大野選手で盛り上げるべきだったんじゃないかなと思うね。っていうかあれか、雨天中止の時試合してたのかな。マウンド上ピッチャーは静かなエース涌井。いやちげえわ、それはねえわ。だって雨天中止の時うちと一緒に雨天中止になってるもんね。ってことは単純に出てこなかっただけか。投球はこれから3球目、プレイボール空振り三振、涌井ナイスピッチング。バッターは2番阿部、許可つよ。投げた、打った、これはファースト真正面。まあもう、まあ、いっぱい打てればもうそれに越したことないけども、もう そんなのはもうおまけ要素、もうとりあえず勝つこと、 1-0 でも何でもいい。投げました、打ちました、引っ掛けた、涌井掴んだ、一塁へ送る、オッケー。いや昨日ねあれ買ってきたよ、プレイステ5のコントローラー買ってきましたよ。7600円だったかな、まあ、そんぐらいしたよ私。いやいやいや惜しいよ、いい当たりでしたよ。ランナーはありません。バッターは2番小深、はい、第3球打ちました。いやなんか今日いける気がする、だってバットに当たってるもん。ランナーありません。バッターは3番柳田、はい、次は5球目投げました、打ちました。いやいいね、ナバチ柳田。いやここでもう翔さんちょっと打点上げようよ。ツーベースヒットを放ちました、マリン先制のチャンスを迎えます。流し初球ストライクから打った、取りました。流さないもん、このゲームどうなってんだ全然流してくんないもんね。先頭バッターは指名打者梶谷、打ちました初球打ち、これは内野ゴロ。いやそういえばさ聞いて、俺ね1週間に、まあ、5回ぐらいかな、投げました、打ちました、抜いていった、だいたい2時から3時ぐらいまでの間に、夕方というか、どのぐらい、昼っていうのかな、あの時間は2時3時の間ぐらいにね散歩するんだよね。でその散歩するときに、まあ音楽聴きながら、まあぼーっと散歩するんですけども、いやー怖かった。オッケー。でね、この前散歩してたんだよ。で、まあ、ぐるっと散歩コース回ってて、でよしもうあともう折り返し帰り道だと。でまあ帰るじゃない。でね、まあ、その帰り道のところで、あのその時もあのイヤホンから流れてきた音楽がビーズのブローウィンだったの。もうかっこいい曲じゃん、めちゃめちゃかっこいい曲でしょ、ブローウィンって。でおいいねと思って、でなんかこう、まあ、歩いてるけどゆっくり歩いてるけども、もう気持ちとしてはノリノリ状態、俺の中でもうすごいノリノリで、よし帰ろうって時に、あのね石焼き芋流れてきたんだよめっちゃ近くで石焼き芋の車が動き出したんだよ。でもう そうなったら俺のブローインをね通り越してね、石焼き芋が流れてくるわけ、耳の中に。いやうるせえと思って、いや向こうも仕事だからね、まあ、いいんだよ、仕方ないんだけど、いやもううるさいと思って、もうこっちはブローウィンの気分なのに石焼き芋が来るわけよ。いやもうそこでね俺はね考えたんだよ、いやもう道外れようと。あの石焼き芋って遅いじゃん動くのが、だから俺がもう道曲がって、そう散歩コース変えてまで道曲がって、
で離れようと、そうすればもう惜しい、ゆっくりとブローウィンが効けるじゃないかと、ね、もう素晴らしい作戦でしょ、でしょ、道曲がったんだよ、石垣もついてきたんだよついてきたわけ。もうそうなるとね、延々とねブローウィンと石焼き芋がねミックスされるわけ。だから多分ね、あの日本でブローウィンと石焼き芋同時に聞いたのって俺しかいないと思う。そんだけの話。レアードボールを掴んだ。サードから一塁送球アウト、スリーアウトチェンジ。マリーンズ、いやみんな気づいた、今日もね投手戦だから。いやこんなはずじゃなかったんだけどな。なんかさ、もう急にだね、なんかこう打てない感じになってきたのね。いつからだろうな、あれじゃないかな、青木選手が芸術的流し打ちを覚えたあたりから投手戦が増えた気がするんだよね。だから多分芸術的流し打ちのせいなんじゃないかな。これでツーアウト、ランナーありません。第3球を投げた、打った、掴んで、 OK、 よしよしよし、そろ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 行こう、そろそろ行こう。俺はあえてここでフルスイングいく。いつもならやらない。いつもならやらないことをやっていこう。投げた。打ちました。左中間のフライ。レフト前に出る。取りました。あれかな。俺の指示が気に入らないのかな。柳田選手はさっき打ってくれたよ。だから俺の指示は好きなはず。だから大丈夫。さあ、監督は勝負に出ました。全然気にすることはない。第9。投げた。流し打ち。噛みました。おしおしおし。これでツーアウト、ランナーありません。ここでお任せ行こう。第1打席はショートフライに倒れています。高め。いや、どっちにしろだな。やっぱ俺の指示が必要だな。に手が出てしまいました。5回の表、これからスマホ。いや、困ったな。この回の先頭バッターは伊藤。今日の第1打席は渾身のストレート。選手は悪くないんで。あ、で、ちなみに昨日の試合の後ね、もう1試合ごめん、スキップでやったんですけど。7-0 だったかな。で勝ってるんだよね、勝っちゃったんだよ、7点も取って、確か7点だったかな。結構大量得点はしてる。もうあれなんだよね、結局行き着く先はね、俺の采配が悪いってことになってるんだよ。惜しい、仕方ないで。高め。第1打席は内野フライに倒れています。打ちました。1、2塁間へ、1塁送球アウト、スリーアウトチェンジ。よし、そろそろ行こうか、点取ろうか。5回の裏、これからマリーンズの攻撃に入ります。トップバッターは川越。ちょっとこのイニングに関しては全員お任せで行ってみていい。第3球を、チャンスがあれば一発いくよ。高めボール球、ファーストは正面。ここで判断しようよ。メヒア、自分でベースを踏んでアウト。これでワンアウト。彼らが俺の采配を必要としてるかどうか。DH のフェルナンド、第1打席はセカンドフライに高めボール球。打たなきゃ。メヒア、ベースを踏んで打たなきゃ。これでツーアウト、ランナーありません。バッターは7番ヒナ。第1打席は内野フライに倒れています。打った、打たなきゃ。もう何もかもうまくいかないもんな、振り作ってもダメだ。ピンチヒッターは栗原。まあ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 、今ね試合の半分終わったから、こっからだから。投げました、変化球、オッケー、空振り三振、アウトコースの守備はいいんだよね。守備に関しては俺ね結構申し分ないと思ってる。まあ昨日はね、あのサヨナラホームラン浴びたけど、あんなもん仕方ないから。守備面はねうまくいってんだよね。いや、まあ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 、俺が今ね全く警戒してなかった。第3球を投げました。見逃し三振。リプレイをご覧。ワクイツ。こっからや。これからマリーンズの攻撃に入ります。この回のトップバッターは西村。最初のバッターボックスはショートライナーに倒れています。打ちました。フラフラと上がった。困ったな。困ったな。100打点いくからっていうのが張り切ってた時の俺が懐かしいわ。今誰でもいい、1点取ってくれと思ってる。いや、ごめん、ちょっと思ったわ、塁に出てくれと思ってる。もっと手前の部分でなんか願ってる。まあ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 、これはまあちょっとね、一発やられたら仕方ないかもしれないけど。打ちました、取って、これでスリーアウトチェンジ。一発はねいっぱい溜まってるから。試合は終盤7回に入ります。この回の先頭バッターはレアード。うちはあれかや、ごめんなさい。お、シュート君来たね。ちょっとここはもう盗塁警戒いこうか。第2球、一塁ランナー走った、ボールを二塁へ送った、盗塁を許
れします。シュート今シーズンしっかり盗塁経過をしてほしかったね。第3球を投げた。あーうまいね。あーよかった。ファールグラウンドで取りました。送りバント一発は使わねえぞ。これでワンアウトランナーは2塁変わりません。第2球投げた。打った流し打ち。これは内野ゴロアウト。これで2アウトランナーは2塁変わりません。第3球を投げた。変化球オーケー。三振。後藤全くタイミングが合いません。さあここは守備を変えてくるようです。ショートか。7回の裏マリーンズラッキーセブンの攻撃。先頭バッターは小深田。今日はショート点取れる気がする。第4球を投げました。変化球空振り三振。低めの変化球にやられました。バッターは3番柳田。はい投球これから4球目。カットボール三振。助けて助けて。今日はショートフライと三振。オッケー。センターへ飛んだ。よっ中田いいバッティングを見せる。左よしダイソー立つぞ。もうこのいやどうしよっかな。出すべ。ファーストできる人はまあ誰かしらいるんで大丈夫だね。できるね。大丈夫だね。それは大丈夫なんだけども、ここで出しちゃっていいかな。ツーアウトなんだよな。いやちょっとこのまま行くわ。第9投げました。初球打ち引っ張った。オッケー。三塁を狙う。一発行くぞ。さあここだ。さあここで監督は勝負に行ってこい。第5球投げました。うわーよっしゃようやくゲームだ。やったよやったよ。どうだ打った。ツーアウトランナー一塁二塁となりました。避難今日はセカンドフライとセカンドゴロ。集中。さあここで勝負に出ました。いやその一発を乗り越えてほしい。第9ドメ。フラフラッと上がった。ファーストラック点に入りました。取りました。点取りましたよ。やりましたよ。7回の裏が終わりまして、スワローズこの回の攻撃はまだいけるね。このイニングラストかな。岡田今日はファーストフライト。いやなんか全然スタミナ的にあれだね。完封。空振り三振。いけそうなんだけども、なんか投げました。低めの球。勝ちパターンでいきたいというか久々なもんでね。久々なもんでもうこういう展開が。投げた打ちました。いい当たり。打球はセンターへ。センターいやまあ仕方ないです。クリーンヒットです。阿部いいバッティングを見せる。バッターは3番盗塁警戒はしない。今日はここまで3打数ノーヒット1三振。これは引っ掛けた。取ってよし OK。スリーアウトチェンジ。一塁8回の裏これからマリーンズの攻撃。代打先頭バッターが西村。今日はショートライナーとファーストフライ。代打は福田。よし、ルイディオ。第9投げた。打ちました。オッケー。いや。福田、ナイスバッティングです。では、バッターは9番高槻。今日はレフトフライト。スモールベースボール。さあここで何を仕掛けてくるでしょう。いや。第9投げた。初球バント。うわ。ボールを掴んだ。アウト。いやナイスバッ。うんどまい。これで2アウト。ランナーは2塁変わりません。引っ張り。さあこの対決に頼む。打ってくれ。第2球投げた。打ったよ。しよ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 申告敬遠食らうと思う今までのパターンだとね。満塁策を取られるんじゃないかなということで、俺は普通に打っていく。何もしない。おやそっちかい。いやいやもうこれ行こう。中田選手行こう。一発行こう。もっと点取ろう。行ってこい。投球はこれから3球目。翔さん空振り三振。小川3安
ここですね。こうしてこうですな。他は大丈夫かな。今改めて見たんだけどさ、なんか俺の中で思ってたより守備能力が高くなかったことにびっくりした。もっと上手いと思ってた。ここは守備を変えて、いよいよ最終回を迎えました。いやどっちでいくかな。いや俺はもうここはね、久々の勝ちパターンでの系統がいけるということでいきたい。増田選手がいなくなった。あ、いた。枠井降板。よし、第3球140キロ直球、空振り三振。増田見事なピッチングです。投げた、空振り三振。オッケー。いやーすごいね、完璧ね。横マリーン、ここは何とした、打ちました。セカンド右への打球、一塁へ送る。マリホー、いやーいやー久々だね、勝ったね。よかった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 よ。楽しそう。さて本日のヒーローたちのインタビューが間もなく行われます。いやいやいや、もう気持ち的には S ランクですよ今日は。いやー素晴らしい。なんやかんやもうあれですからね、もう1位も射程圏内だからね。なんかすごい片言になったけど、いやあと1試合かな。あと巨人戦ですね。巨人戦やって、まあ、この2試合はスキップだね。スキップ飛ばしてで交流戦優勝見る感じかな。はい、今俺も交流戦の順位って分かってないんですよ。まあ、全然見てもいないから分かんないんですけど。いやよかったね、久々勝ったね。よかったよかったよかった。もうこっからだな。はい、じゃあ終わり、バイバイ。